背面に強烈な刺激を伝えるバーベルトレーニング、デッドリフト。それはつまり、数あるバーベルトレーニングの中で人体がより多くの筋群を動員することが可能であり、かつ高い出力で対峙できる種目であると言えます。通称ビッグ3と呼ばれるバーベルトレーニングの中で、2020年時点での世界記録はベンチプレスが335キロ、スクワットが477キロ、そしてデッドリフトが501キロ。それはつまり、人間が唯一半トン以上の重さを持てるトレーニングがこのデッドリフトなのです。しかし、このトレーニングは多くのメリットをもたらす反面、誤ったフォームでは怪我のリスクに直結するトレーニングとも言えます。勉強会第2部、牧野第10、デッドリフト編、理想的な姿勢と動作確認、皆様のご参加心よりお待ちしております。